皆さんこんにちは、ミレイです。いかがお過ごしでしょうか。さあ今日は猫と牛のポーズのバリエーションをお届けしていきたいと思います。この動画の1番目、コロナ太り対策ヨガ1の猫と牛のポーズだったんですけれども、それのバリエーションとして体をよく使っていく動きっていうのをプラスして、行っていきたいと思います。体が温まりますよ。やっていきましょう。それではまずは、肩の真下に手をついていきます。手のひらはすごくパーです。ペタッとついていきます。そしてお尻の真下にお膝がついていきます。膝の幅は腰の幅です。膝から先をまっすぐ後ろについていきましょう。足の甲は寝かせてもいいですし、つま先をついていただいても結構です。背中と首筋は床と平行です。キュッパー鼻呼吸で行っていきましょう。ではまず息を吸います。吐きながら背中を丸めておへそを斜めていきます。息を吐き切ったら吸いながら尻尾の方から空に向かって胸が広がって喉が広がって視線が鼻先から眉間そしておでこに向けます。たっぷり気がついたら吐きながら背中を軽く息を吐き切ったら吸って反っていきます。何度か繰り返し行っていきましょう。背骨をしなやかに動かしていくこと、そして胃の緊張をほぐしてくれて働きを良くしてくれます。また体の前面は未来、そして背面は過去を示していて、未来と過去を行ったり来たりすることで今のご自身に意識を向けていこうというそんな意味合いのあるポーズだと言われています。ゲストがやってきましたね。私の愛猫のタンゴちゃんです。はい、お返事上手です。さあ、もう後ろと腰のポーズ、そして反ってる背中が猫のポーズです。だいぶ呼吸もスムーズになって背中もほぐれてきたでしょうか。はい、ではバリエーション加えていきましょう。ガリガリするんだね、感謝。はい、では息を吸って吐くときに左の膝をおでこに近づけていきましょう。吸いながらその足を投げ出していきます。お膝を曲げててもいいし伸ばしてもいいです。吐いておでこと膝が近づいて吸って持ち上げていきます。私今日は膝を曲げたバージョンでいきますね。吐いて吸って持ち上げていきます。背中のアーチは先ほどと同じですね。丸い背中、吐く息と吸う息で持ち上げて、ラストを吐いて吸って持ち上げていきます。はい、吐きながらお膝がマット反対です。吸ってから吐いて今度は反対の足です。右ですね。吸って持ち上げて胸は開いて喉が開いて視線が離れてきて吐いてお腹が腹筋がぐーっと収縮していきます。吸って持ち上げる、吐いて吸って持ち上げます。手のひらパーペターっとマットプッシュです。吐いて吸って持ち上げて、ラスト1回しましょう。吐いて吸って持ち上げていきます。吐いてお膝から着地、呼吸を整えていきます。さあ今度は手と足を一緒に持ち上げていきましょう。左の足が後ろです。かかとを切り出してもいいし、つま先を伸ばしても結構です。そして右手をまっすぐ、足と腕が床と平行です。呼吸を吸って吐きます。キュッとバランスのポーズ。
蹴り出していきます。吐きながら手をぎゅっと握って肘と膝をくっつけていきましょう。吸って持ち上げていきます。手はパーです。かかとを蹴り出してできるだけ持ち上げていきましょう。吐いて小さくなります。吸って持ち上げて吐いて吸って持ち上げて吐いて、あと2回吸って持ち上げて、吐くときにつま先を伸ばしていきましょう。吸ってかかとを蹴り出す。吐いて、ではお膝と手のひらマットにつきます。息を吸ってバランスいきましょう。指を揃えかかとを蹴り出します。もしくはつま先を伸ばしてどちらでも安定するところができるところに持っていきましょう。呼吸は吸ったり吐いたり繰り返します。と一呼吸。では行きましょう。息を吸って手をパンと肩を蹴り出して吐いて肘と膝をくっつけて背中を丸く腹筋収縮。吸って持ち上げていきましょう。吐いて吸って持ち上げる。あと3回いきましょう。吐いて吸って持ち上げてラスト吐いて、はい、吸って持ち上げましょう。手のひらとお膝がマットについたら指先をちょっとタッチ、お尻を持ち上げていきます。ダウンドッグの姿勢になっていきますね。足を左から不要に踏み込んでいきましょう。全身の血流が巡りピンポン流していくポーズですね。循環を良くしていきましょう。リフレッシュしていくポーズです。足が落ち着いてきたらかかとをできる方は下ろして、下ろすときつい方は持ち上げてあげてください。視線は足の指先を見ていきます。あと一呼吸です。視線が正面に曲がってお膝をそーっとマットに下ろしたら足の甲をかけて足の親指の内側同士をくっつけたらお尻かかとに座っていきましょう。おでこをマットにつけて呼吸を整えます。チャイルドポーズ、このままポーズでお休みです。はい、それでは手が膝を挟むところまで戻ってきたら背中を丸くゆっくりと体を引きましょう。息を吐きます。はい、いかがだったでしょうか。体をしっかりと動かしていく、シークエンスとなりましたね。よかったら隙間時間にやってみてください。お腹をよく動かしていくので、お腹に物が入っていない時、ご飯を食べる、前がいいと思いますね。もしくは食感がいいと思います。どうぞなさってみてください。それでは本日も動画をご覧いただきましてありがとうございます。この後も素晴らしい一日をお過ごしください。ナマステ、ありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。